ときます。おい、久しぶりの歩きました。深いな。ロリアスよりアルティマの方が感度いいですね。値段分アルティマの方がより可愛かった。そうですけどね。あれ？逃げたんだよ。あ、火だったか。すいません。ですね。来たよ。いやー、サイズは見よう。スケールを出します。そうでもないですね。30ぐらいかな。オッケー。そうナイスでもないです。恥ずかしい。じゃあ、かわいすぎる。よいしょ。これはマジかよ、3、2で作るわ。マジか。平気。40ありがとう。補修しまくって使ってきてたんですけど、さすがに厳しい。あ、ダメだこれ。ちょっと、これはダメかもな。
もしかしたら今日少ないのは明日の雨のためにみんな英気を今日避けてるのかもしれないですね。みたいな。いやー、全然。あ、ちょっといいかもしれないですね。あ、じゃあお願いします。あらー。さあ、やっぱ今日もエスケープツインなんですね。すいませんね、パサッと終わらせますね。船の向きです。結構でかいな。421100。当たってた。1115。当たってましたね。ウエスメジャー優秀。ありがとう。